それでは対局を開始してください。よろしくお願いします。お願いします。1。先手、2六歩。持ち時間を使い切りましたので、これより一手30秒以内でお願いします。先手の時間切れにより後手の勝ちとなりました。1。負けました。